語彙できる。N1。第八課。言い張る。自説を言い張って譲らない。言い残す。言い残す言葉はありませんか。言い渡す。無罪を言い渡す。言い添える。お礼の言葉を言い添えた。 受け継継ぐ。ぐ。伝統工芸を受け継ぐ受けけ止める忠告を謙虚に受け止める食い止める敵の侵入を食い止めるつなぎ止める船を岸壁につなぎ止める彼の心をつなぎ止めるために嘘をついた踏み込む彼は悪の道に踏み込んだ。 一歩踏み込んで論じる。買い込む。値上がりを見越して買い込んだ。飲み込む。飲み込む。生唾を飲み込む。山津波が一瞬のうちに家々を飲み込んだ。すっかり骨を飲み込んだ。放り込む。紙くずをゴミ箱に放り込む。 組み込む予算に組み込む抱え込む悩みを抱え込む押し込む授業が終わったので本をカバンに押し込んだ突っ込むポケットに手を突っ込んだ巻き込む無関係な他人を巻き込んでしまった盛り込む 重箱に料理を盛り込んだ。こちらは主々のアイデアを盛り込んだ製品です「張り合う」「あの二人は主役を張り合っているらしい」「噛み合う」「話がなかなか噛み合わない」「取り合う」「遺産を取り合う」「私たちは密に連絡を取り合っている」 取り囲む。「建物とそれを取り囲むものが調和している」「取り調べる」「容疑者を取り調べる」「取り戻す」「私は信用を取り戻すように努力しています」「取り結ぶ」「契約を取り結ぶ」「割り切る」「ここの感情は人数で割り切ることができない」 割り切った関係を望んでいる。噛み切る硬い肉を噛み切る乗り切る南極を乗り切る押し切る反対派の意見を押し切って計画を実行した見当たるどこを探しても見当たらない見計らう 食事の済んだ頃を見計らって訪れる。見違える。地図を見違えて迷った。太郎君は見違えるほど大きくなったね。見失う。人混みの中で友達を見失った。見向く。彼女は声をかけられても見向こうともしない。開き直る。 あいつは開き直って謝りもしなかった立ち直るショックから立ち直った据え付ける防犯カメラを据え付ける盛り付ける料理を皿に盛り付ける縛り付ける柱に縛り付けるギリに縛り付けられる結びつく 努力が成功に結びつく。寄り添う、寄り添って歩く。寄せ集める、落ち葉を寄せ集めて炊く。立ち寄る、窓辺に立ち寄る。立ち去る、彼は到着すると、すぐに立ち去るように求められた。立ち止まる。 誰かに呼ばれて立ち止まった「積み立てる日本旅行の費用を積み立てている」「騒ぎ立てる些細なことで騒ぎ立てるな」「引き立てる」「容疑者を引き立てる」「酒を飲んで気分を引き立てる」「後輩を引き立てる」「花が部屋を引き立てる」「引き継ぐ」 家業を引き継ぐ。私はこの業務を彼に引き継ぐ。引き落とす。電気代を引き落とす。引き寄せる。何が人を大都市へ引き寄せるのだと思いますか。引き起こす。ストレスは病気を引き起こすことがある。放り出す。窓からゴミを放り出すの。すぐやめてね。 部長は仕事を中途で放り出して飲みに行くことがある抜け出す宴会を抜け出すスランプから抜け出した乗り出すエネルギー資源開発に乗り出す切り出す別れ話を切り出す申し出る手伝いを申し出る込み上げる 怒りがこみ上げる。「吸い上げるポンプで水を吸い上げる儲けの一部を親会社に吸い上げられた読者の声を吸い上げる」「出っ張る叔父は腹の出っ張ってきた中年男です」「突っ張る筋肉が突っ張る彼は自説を通そうとあくまで突っ張った両足を突っ張って背中で車を押す」 持ち運ぶ。会場に椅子を持ち運ぶ振る舞う紳士らしく振る舞う切り抜ける彼は我慢強く困難を切り抜けた恐れ入るご心配をおかけして恐れ入ります待ち望む朗報を待ち望む差し掛かる 山道に差し掛かるつきそう彼女は舞踏会につきそうよう兄に頼んだ着飾る彼氏と映画を見に行くときに彼女は着飾っている折り返すシャツの袖を折り返すこの先普通のため当駅で折り返します電話を折り返すように彼に伝えましょうか沸き起こる 悲しみが沸き起こった万来の拍手が沸き起こった成り立つ良い関係はお互いの信頼と思いやりの上に成り立つ思い立つ急に思い立って出かけた消し去るお名を消し去ることはできない閉じ込める鳥を籠に閉じ込める行き渡る 行き渡る宣伝が行き渡った皆に行き渡るほどの十分な食料がない追い詰める人を窮地に追い詰める思い詰める彼女は思い詰めた表情だ当てはめるこの規則は私には当てはめることはできませんよ立て替える財布を忘れたので 電車台を友達に立て替えてもらった「移し替える」「母はこれらの小植物を別の鉢に移し替えるのに時間をかけた」「移り変わる」「時とともに流行が移り変わる」「生まれ変わる」「もしも私が生まれ変わるなら白鳩になりたい」「合わせ持つ」「善悪両面を合わせ持つ」 打ち解ける。初対面の相手とでも打ち解けたい。かぎ取るタバコの匂いをかぎ取ったただならぬ気配をかぎ取った。すり切れるズボンの裾がすり切れた。動き回る年末で忙しく動き回った。継ぎ足す子供部屋を継ぎ足す話を継ぎ足して書く。 飛びかうカモメが飛びかっている。